早く、こっちだよ。ああ。なんとか、参ったみたいだな。そうだね。それで、とは。心配しなくてもいいよ。その角を曲がったところ。ここか？あ。敵かい？ああ、そうなるな。じゃあ、行こうか。連絡は？まだありません。そのような顔はしないでください。大丈夫ですよ、ジュシス様ならきっと邪神を。そう。て、敵よう。ヒュイ様、通らせてくれないか。俺はお前と戦いたくない。ユシスに恨まれたくないからな。ダメです、キャラウェイ。あなたを会わせるわけにはいかない。あなたに会えばあの人が遠くに。遠く？安心しろよ、俺があいつに勝てるわけないだろう。そうじゃない、あの人が変わってしまうから。変わる？お前何を。私の幸せを壊させはしない。私の番だね。行くぞ。私の番だね。行くぞ。私の番だね。バカな子だ。行くぞ。私の番だね。終わりだよ。行くぞ。
そう。これで。行くぞ。私の番だね。今、助けてあげるよ。行くぞ。天地方向有名山。私の番だね。天魔覆滅。天竜戦。行くぞ。そう。まだ。私の番だね。今。助けてあげるよ。行くぞ。天地方向有名山。デュシス様。キャロウェイ様。安心しろ。急所は外してある。気を失っただけだ。本当か？手当ては頼む。わかった。衛星兵よ。待て。話をしに行くだけだ。話？キャラウェイに恨まれるかもしれないけどな。通るぞ。まだか。
まだ見つからないのか。はい。ジュシス様、見つかったか。はい、この奥に。行くぞ。これが邪神。はい。醜いものだな。ジュシス様、お早く。あ、誰だ。久しぶりだな。遅かったな。そうか、これでも急いできたんだけど。まあいい、お前が俺を待たせるのはいつものことだ。鳥がごめん。待て。ジュシス様、まだ話がある。何を話す必要が。わかりました。ヒューイ。なんだ。なぜ俺を、インジェラを裏切った。なぜ。インジェラに絶対的な正義はない、そう思ったからだよ。ソミアのことか。それもある。だがあいつも大勢の中の一人に過ぎない。ジュヒス、考えたことがあるか。何をだ。もしも俺たちが騎士ではなく平民として生まれてたらって。あいつは俺に言ったよ。もし自分が騎士の家に生まれてたら、俺たちみたいに優しくなれたのかなってな。愚問だな。人はどのような身分に生まれようと、自らの性を切り開いていくべきだ。誰もがそんなに強いわけじゃない。少なくとも俺はな。俺とソミアは同じ人間だよ。そしてお前もかもな。で、お前はそれを変えようと思ったのか。そのためにインジ。買いかぶるなよ。俺にそんな力はないさ。ならばなぜ。ただ見たかっただけだよ。どちらが本当に正しいのか、この戦いがなぜ起こったのか。お前らしい言葉だ。褒め言葉と受け取っておくよ。それでいい。だがな、ヒューイ。なんだ。誤りだと気づくのなら、それを正すのが人としての役目だ。お前にはそれだけの能力があり、そしてその気もあった。それを。怒るなよ。茶化すな。では真面目に。俺にはお前がいる。お前ならみんなを正しい方向へ導けるだろ。お前は昔からそうだ。面倒なことは全て俺に押し付ける。性分だよ。分かった。お前の意志は俺が継いでやる。